おはようございます。3日目の朝ですね。雨が結構降ってます。今回の動画はですね、大分、ソロキャンプツアー3日目の動画となります。今日は天気は晴れマークだったんですけどね、まあやっぱり梅雨なんで天気が変わりやすいんでしょうね。九十連山も雲で半分以上真っ白になってますね。癒されますね。着くんですよ。南登山口キャンプ場、最高でした。いや、トイレもめっちゃ綺麗で、ウォシュレットもしっかりあって、いいキャンプ場でしたね。時間も割とのんびりやらせてくれる感じで、撤収時間とかもなんかあんまりうるさく言われたりしなかったですね。おお、さて行きましょう。いやー、いよいよ最終日3日目になりましたね。天気はですね、朝方ずっと雨だったんですけど、今現在も快晴ですね。快晴。この辺たくさんいいキャンプ場があるみたいなんですよね。ボイボイとかまだ行ったことないですけど、あ、ここか。これボイボイキャンプ場ですね。なんだっけ、九州のふもとっぱらって言われるキャンプ場かな。助手席からカメラ撮りたいけどね、もうこれが精一杯なんですよね。うおー、見える。これ草千里とかのあたりなのかな。阿蘇の眺めじゃないのかな。いや、違ったらすいません。大分かな。まあこの辺のキャンプ場行く時、この山の景色というか、この大草原を見るのがやっぱこうね、一つのこう楽しみですよね。キャンプ場に行く途中の風景がもう美しすぎますもんね。おお、すごい、来た来た来た、来ましたよ。わ、こんな感じなんだ、すごっ。おお、近いっすね、サイトから駐車場も。はい、到着しました。めちゃめちゃ静かでいいところっすね。おお、めちゃくちゃ素敵なとこっすよ。静かっすね、とにかく。今日は夜中めちゃめちゃ雨降るみたいなんですよね。多分がっつり降ると思います夜。並べてあったりとか。ああ、うん、こんな奥までずっとあるって思わんかった。ちょっとかと思ってますね。秋は最高です。こう全部落ち葉の絨毯になるんで。これもずっとキャンピングさんの土地なんですか。うちはもうそこのポコッとなんかちょっと出っ張ってますよね。はい、はい。カーブが終わったあたりのところです。へえ、夏気持ちよさそうねえ、はい、涼しいやろうな。へえ、こうなんかちょうどいい川の音ですよね。テントワークしないキャンプ。はい、設営完了しました。
今日もアルミテーブルに薪割り炊いて、焚き火台とギアボックスと椅子でしょ、クーラーボックスに、右側の遊び人の収納はもういらないんですけどね、まあ、コーヒー関係のものが入ってたりします。なんか本当ちょっとした疲労感あるね。そうですね、さっき不安だった時思いましたけど、ちょっとドッと3泊ってまあまあハードやね、連続は。多分ですけど、うん、あそこにパンツとシャツ、あ、パンツとあのタオル忘れてきましたね。嘘ないですね。あら、まあ明日まあまあさすがに温泉に、温泉にもう捨てられとうかもしれんよ。こうやっぱ川の音がいい ね、 いいね、ちょろちょろって、うん、夏ね、木陰でね、さあ飲もう。これから行くか。あ、最終日の乾杯するの忘れた。もうなんかちょっと桑田佳祐の真似する気もなんかなくなってきた疲れた結構ね。うん、3連続キャンプやっぱ疲れるね。まあ2人やけんね、ちょっといつもよりは楽ではあるけど、1人でも結構きつかったもんな、3日連続は。わあ、もう24度もあるんだ。最終日、はい、お疲れ様で、はい、お疲れ様です。で、あと1日。そうやね、明日帰って。ただ夜土砂降りみたいやけんね。そうですね、まあ未明からですね。うん、未明から、未明から雨です、ね、まあもう雨やね、慣れてるもん。そうやね、うん、風がないけんね、まあ雨でも別に、あっそぐらいで。帰って、うん、ベランダで干すぐらいな感じかな。ああ、いや、ほんとこう、なんとも言えん、こう、程よい疲労感が。キャンピークさん、めっちゃいい人やったな。本当、俺昨日3時ぐらい寝たけんね。あの、逃げるは恥だが役に立つってやつが面白すぎてさ、何話も見てしまって。なんかやっぱ上手く作ってあるやん、ドラマとかってさ。あの、え、次どうなるとっていう終わり方するやん。それでもうなんかずっとハマってしまって、3時ぐらいまで見てしまってさ。あれ、星野源ってめちゃめちゃ演技うまいよね。すごくない、あの人。ね、あのポジションの役としてはめちゃくちゃうまいなと思ってさ。まあそんな人のことうまいってね、お前何様やって感じやけどさ。俺は別に何様でもないんやけどさ。めっちゃ上手よね、あの人。で、今日も続きが見たいけんさ、もう夜中早々に車に引き上げるかもしれんあれおらんやんみたいな。すごいよね、キャンプ好きでね、あ、ここを作ってしまうって。いや、すごくない？ドラマやん、ドラマ。究極のあれっすね。めちゃくちゃ素敵やん。うん、究極の男のロマンやん。アウトドア趣味にしていくの。うん、だって玄関開けたらすぐキャンプできるちゃうもんね、うん、たまらんよね。キャンプでも最強なのアリやと思うよね。アリが一番立ち悪いもん。ほんとね、アリほんとめちゃくちゃしつこいけんね。夜も全然さ、もうなんか寝らんしさ寝るとかないんやろうけどさ、ずっと動くやん。もうほんとアリが一番つらい。ブヨも嫌やけど。寝るんすかね、ア
リテで、アリテまあ狙うんちゃろうねあれね、ほんとね、もうそうそう、働きありやろ、女王様のためにね、日勤と夜勤あるんやん、あ、交代制なんかな、交代あれさ、あの、うん、なんつうと、なんかすごい手足しとうやん、アリってもうなんかどこでも登ってくるわけ、 それがさ、なんか真夏やったけんさ、うん、あのテントの内側を登ったりするわけよ、うん、もうアリの巣の上に立てたけんね、うん、でもう常にアリがこう視界に入るけんさ、バリそれがストレスなよね、ずーっともう軍団やけんさ、あっち払ったらこっちから来て、うん、なんか服の中に入ったりとかしてさ、茶屋の原やっぱ結構アリがすごかったな。うわ、もう昼飯なんか焼きそば作るのめんどくさくなってきた。もうカマンベールチーズ2個にしようかな、どうせダイエット中やしさ。うん、昨日200カロリーオーバーしとっちゃうね、握り寿司グリーンラベル俺4本飲んだもんね。で、地鶏の炭火焼きからのミートソーススパゲッティで振り切ったよねだけん今日はその分は減らさんと、もういやもう本当にね、そんなめっちゃデブってわけじゃないけど、ここらでどうかしとかんとさ、本当なんつうの、え、痛風やろ、うん、でな、心筋梗塞とか脳梗塞とかなってさ、うん、糖尿病とかなるやん、うん、今ならまだ間に合う、うん、よし、じゃあもう今日はベビーチーズを食べます。そう、もう最高のキャンプ飯です、カマンベールチーズ入りね、うん、そう、あの長生きしとおじいちゃんってみんな痩せとうやん、まあ、全然太らん人もおるけどね、キャンピークソンとか痩せとったな、シュッてしとった、あ、身長でかかったね、うん、じゃあもうこれバーナーもね片付けましょういや焼きそば作ればいいんやろうけど、もうなんか作るのきつくなってきた、なんかやっぱ3日連続キャンプってしんどいね、ちょっと、あの大概しとかないからねそんな出てなかったお腹、うん、嘘でも嬉しいよなんかね腹が出るとって、何も別に悪いことしてないんやけど腹が出るんでどうでしたか3泊4日のソロキャンプツアーは。めっちゃ楽しかったね。3日目も今も疲労感がすごいけどね、やっぱ年やね、うん、30半ばくらいまでなんともないでしょうね、多分。なかなかハードやね、明日とか家帰ったらぐっすり寝れそう、うん、ね、ほんといい景色いっぱい見たな、うん、まあ、次回は鹿児島、そうですね、鹿児島も3泊はしたいね、うん、もったいないもんな高速代が、温泉ツアーでめっちゃ温泉いいとこありそうやね鹿児島とか、しかもなんか肉とかうまいやん、やっぱね畜産王国なんやろあの辺もさ、あ、焼肉とか食材も美味しいのいっぱいあるしね、鹿児島桜島を眺めるソロキャンプツアーをちょっとやりたいね、うん、秋かな、なんかこう何するわけでもなく、こうボケーっと焚き火するだけでもなんか癒されるよね、うん、ほんと杉は杉でなんかすごいいい匂いするな、この角材ごと燃やしよう人ってなかなかこの 9BS でおらんやろうな俺みたいなもうなんか軟弱キャンパーぐらいやろうね、めんどくさがりもいいとこやもん、ほんと、いやー
マジ楽しかった。あっという間やったね。あっという間でしたね。夜券つってもう一泊していいよって言われても、いやちょっといいわって感じだね。うん、ちょっと家でゆっくり休みたいみたいなね。3日やっぱ3連チャンやっぱきついね。疲れがもう色濃く出てる。うん、いや楽しいけど、こんだけ自然を満喫してさ、3日間で焚き火結局15キロ、20キロぐらいやってるよね。うん、もうお腹いっぱい。いやでもなんかそのね、オーナーがこの敷地内に寝泊まりしとうってなんか安心感あるよね。ああ、そうやね、女性向けよね。ああそうか、女性のソロキャンプとかここめっちゃいいよね。ああ、確かに。ほとんどほら管理員さんおらんけどね、オーナーがそこにおるけん、女性のソロキャンプは本当、うん、おすすめ。なんかあってもすぐ横にねキャンピングさんおるわけやし。うん、確かにね、女性のソロキャンプはここいいやろうね、うん、安心。トイレもそうね、ウォシュレットめっちゃ綺麗やし、ああ冷蔵庫もあるし、うん、裏のこの杉の木がまたなんかかっちょいいよね。いや、そら写真見ますっていうぐらいやけんさ、相当な美人さんなんやろうなって思うよ。やっぱほらね、美人じゃないと写真見ますってならんからさ、やっぱ、いや相当綺麗な人なんだろうなって思うけど、いや溝くんが好きになる人やったらそれはね、めちゃくちゃいい人やると思うよ。ほんとめっちゃいい人やもん、溝くん。俺マジこの3日間マジ楽しかったもん。そんなんでもね、考えたらマジなんかね、YouTube とかやっとってよかったなとか思っちゃうね。いや、僕動画見よってよかったなと思いますよ。だけどね、ほんとなんか登録者とかそういうのどうでもいいよね。なんかこういうなんかやっぱ同じ趣味を持つね、友人に出会えるなんてもう最高やん。去年までもう完全な赤の他人なわけやけどね。そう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 、それぞれになんかね、真っ暗闇になんかキャンプしてさ、それぞれ時間を過ごしとったわけやけんさ、で俺なんかこのそろそろキャンプめっちゃ全国的に流行るんじゃねえかなと思うんやけどね。結構動画でも多いっすよね、最近。ああ多いんかな、うん、ソロディオとか。ああ、いやこのなんか焚き火トークがいいやんやん、なんかさ、なんかこう腹割って話せるっていうのかな、なんか焚き火しながらお話ししたら大体の人とは仲良くなれると思うけどな。このあと10時に27ミリの雨が降るらしいんで、早めに片付けて帰ろうと思います。いやー本当に風も出てきたね。コーヒー2杯目飲む暇もなかった。まあ梅雨だしね。最後に一番食らったね、雨をね。そうですね。まあ本当は良かったです。本当ね、はい、なかなかありがたい降り方してくれたね。ほとんどだって合わんかったもんね、はい、ありがとうございました。さて帰りますよ。